にちは、僕はIssacです。僕は11歳です。僕は5年生です。どうぞよろしくお願いします。これはゴミ収集車です。これは救急車です。これはヘリコプターです。これは船です。これは電車です。これは地下鉄です。これは汽車です。これはヨットです。これはボートです。これは車です。これはケーブルカーです。これは新幹線です。これはロープウェイです。これはパトカーです。これは白バイです。これは三輪車です。これはオートバイです。これは飛行機です。これは消防車です。これはモノレールです。これは自転車です。これはバスです。これはタクシーです。ありがとう、さよなら。